私一番最初にお会いした時確か15歳とか14歳で、で当時のその制作会社のところでお会いして、オーディションね、オーディションじゃなかったんですよ。もういきなり呼ばれて、あ、それはあれですよ、違うやつ、あ、違うやつか、違う、その前ね、その前に多分12歳ぐらいの時に、うん、打ち上げ花火、上から見るか下から見るか、うん、横から見るんでしたっけ、下から見るか横から見るごめんなさいオーディションに行ってて、それ落っこちてるんですけど、その印象はあまりなかったんですけど、実はその時にお会いしてたということで、うん、そうそう、でその後にその制作会社の方に呼んでいただいて、いや次こういう映画やるんだけどやっていただけませんかみたいなことを言われて、え、急ですねって思ったんですけど、うん、でもなんかその台本を読ませていただいた時に、なんかもう絵コンテみたいな、なんか漫画みたいなもうものが出来上がってて、あ、初めてそういうタイプの監督にお会いしたので、自分でもう台本も書かれて、そういう絵コンテ本当になんか漫画レベルのものを書かれてて、なんかすごいっていう風な印象がありました。なんか、うん、演出はでもなんか演出されてるようなことを感じたことがないっていうか、すごいさりげなくて、なんかこう、なんて言うんだろう、ある意味遠隔操作されてる感じ。どっちかっていうと、例えば私がすごい演技下手だから例えばこう撮ってる時にあやみあそこ見てとか、急に撮影中ですよ、もう回ってる時に、あ、目線あそこに上げてとか言ってくださるんですよ。でそれを後から映画で見ると、あ、そういう感情に見えるようになんか演出してくれてたんだなみたいなことがあって、なんかすごい、なんかなんでしょうね、こうしてよ、ああしてよとかって言われたことはないですね。うん、そういう感じじゃないんですもんね、なんか割とねあんまり言わないかもしれないね。うん、なんか自分ができてる風に気持ちよくさせてもらってたなっていう印象です。そう、打ち上げ花火のオーディションの時に2人、まあ、主演候補に会っていて、で1人目だったのかな、あゆみが。でちょうどスワローテールの企画を考えてた時で、あれこの子アゲハにちょうどいいなみたいな感じでキープしたんだ知らなかった。そうで、その2人目が沖縄恵みで、でまあだから2人とも、まあ、作品に出ることになったっていう不思議な一日、うんうん、そのオーディションの日だったんですけど、っていう、もう何だろうね、その当時の直感というか、インスピレーションで、何か他にない、他の人にない何かを持ってるなっていう。まあアゲハっていうのは名前も最初なくて、まあ何か家もないみたいな設定の女の子だったんで、うん、普通だと埋没しちゃうというか、多分だから一人ポツンとしててもなんかもうすでにある強さを持ってるというか、うん、なんかそこに押しつぶされないなんか強さみたいなものを静けさの中に持つみたいな、こうそういったものを持ってる人がいいんだけど、なかなかそんな人いないよなって思ってたところで、たまたまそのオーディションでこう出会ったので慌ててキープしたみたいな感じで、で再開したのがだから2年後とか、そうです、ね、間にラブレターって撮影も映画も入ってたんで、結局だから足掛け2年越しぐらいになったんですけどね。うん、で俺のこと覚えてるって聞いたら言えって全然覚え落として落ちたオーディションのことはいち早く忘れたいですもんね、やっぱりね、なんかねフライトドラゴンフィッシュっていう作品を岩井さんがすでにその時やられてて、うん、それのパート2みたいなことで妹役みたいな話もなんかちょっとあったけどみたいな、なんかね、まあ、フライトドラゴンフィッシュ自体がスワローテールのちょっとあれなんでしたっけ、なんか
そうそうそう、ね、まあ、同じ世界線の中にあってっていう、ね、そうなんだよね。で、そう、それで、あ、よく覚えてるね、うん、なんかそれ前に、うん、スワローテールになる前にポシャッと企画があって、そのレオンにね、あまりにも酷似してたんでできなかったって思って、レオンが出た時にクソやられたっていう、あ、うん、殺し屋と夏郎って殺し屋とその妹みたいな設定の話をね、すごい、浅野君と兄弟だったかもしれない、そうそう、知れないっていう、そうか、これできないから、じゃあ何やろうってなって全然違う方に話を振って、うん、こう、なんか移民たちの話に、だ、殺し屋の話から一気に移民たちの話に変わったっていうね、うん、あ、このエピソードは喋ったことないかもしれないですね。大丈夫でした、初出し、初出し見てるお客さん、はい、はい、でもやっぱり岩井さんですよね、なんか撮影中に、まあ、あれ今当時じゃ珍しいですけど4ヶ月近くかかって撮影してましたよね、多分 4,5 ヶ月、うん、でやっぱりそのいろんな言語が飛び交ってる現場で、はいはいはい、いろんな人種の人がいて、そういうところにいたことがなかったので、うん、まずそこにも影響を受けましたし、なんだろう、自分が住んでる世界っていうものがこのイエンタウンというものの中にあるっていうことを徐々に気づき始めて、なんていうんですかね、そういう顔になってったなって、撮影中になんかちょっと移民っぽい顔って言ったら分かんないんですけど、うん、なんか自分の心の中にもなんかそういうアゲハ的な気持ちを本当に近くしく感じるような影響力があって、だからなんかこう、あとは岩井さんのやっぱ演出がその本当にさりげなくて、なんですかね、まるで自分が最初からできてるかのように導いてくれるんで、なんかそういう意味ではなんか空気感とかをすごくなんかこう演じるというよりもその場の空気感、ここにいることに対する何ですかね、瞬間瞬間のものをすごい影響を受けたなと思いますね。だし、あとは言語ですかね、なんか私その後に留学してるんですけど、語学留学に、それも岩井さんに言われて、あゆみはまあ英語のナレーションもやらせていただいてたんですけど、スワローテールの中でオープニングトライアンドに出る、そうそうそう、Once upon a time, when the Yen was the most powerful force in the world, the city overflowed with immigrants like a gold rush boom town. あれは全く私喋れない時に岩井さんに、まあ、ナレーションやってほしいって言われて、すごい猛特訓して、でもその時にね、あゆみ絶対これから英語喋れた方がいいから勉強しといてねって言ってくださったのがきっかけで、高校卒業してアメリカの方に留学したので、で今まあちょっとね、あの海外の作品にも、あの今やっと出れるようになったのも、岩井さんの、だいぶ岩井さんにそういう意味では導いてもらったなと思います。そういう今の人生においても大切な部分を、はい、ありがとうございます。あ、いやいやお役に多少なりとも立てて、いやいやいや本当に、いや本当に私もこの映画大好きで何度も見ているんですが、やっぱり映画館で見れるのって逆に羨ましいなと思って、私もできればもう一回大きいスクリーンで、このスワローテール本当にね、この間もお会いした時に言ってたんですけど、見たいなと思ってたんで、ちょっと羨ましいです。でもなんかこの臨場感というか、イエンタウンという世界の中に今日多分どっぷりと使って、この先もなんかこうちょっと心に何かこうもやっとしたことがあってもちょっと思い出せるような思い出になったと思うので、なんか大切に持って帰ってもらえたらなと思います。そうですね、本当は、ね、一緒にあのそちらにお伺いして、ねね、あの見れたらよかったんですけど、まあ、こんなご時世でもあって、まあ、本当に日々、コロナ疲れで大変だと思うんですけど、そんな中あの劇場まで、足を運んでいただきまして、本当に、ありがたく思ってますし、まあ、今年で25周年ということで、25年前の、まあ、僕らが作った映画なんですけど、
ぜひ感想など、お寄せください。ツイッターかどこへ寄せてください。ハッシュタグかなんかつけてください。はい、ハッシュタグスワローテールでよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。